はい、それでは時間になりましたので、計算科学技術特論 C を始めさせていただきたいと思います。今日の講師は東北大学金属材料研究所 の、 西松先生にお願いいたしました。ではそれでは早速お願いします。はい、岩田先生ありがとうございます。FE ラムと共有電体というタイトルで、話させていただきます。よろしくお願いします。今週と来週です。でまず一応恒例ですので自己紹介と、FE ラムの開発の経緯を、話させていただきますと、東北大医学部物理に学部の時はおりまして、その時にCRD2 テキストという、プログラム、これは Windows、マイクロソフト Windows のカードファイルっていう付属のアプリがあったんですけども、それの、カードファイルフォーマットをテキストに直す、プログラムを、ちょっと伝説の、acu.gw.tofokcjp っていうところから公開して、いたのがそもそもの間違いの始まりというか、ソフトウェアを公開し始めた始まりです。で、それで、2000年に、阪大の吉田博史研究室で、ダイヤモンド中のディフェクト の、 大次元理計算で博士を取りまして、東北大近県で、助教になりました。それで、2003年から、急に、共有電体の第一原理計算の研究を始めることになりまして、これは、宮城県の企業である NEC 東金から国内留学生がいらっしゃっていたので、その方、橋本さんと、研究を始めて、谷底線という方法を、開発しました。これはまた後ほど、ご説明します。で、その時に東北大にいらっしゃっていた、梅シュワグマール先生っていうインド人の先生に、声掛けをいただいて、2004年12月から2005年2月の3ヶ月間、インドのバンガロール、IT 都市なんですけども、そこの、ジャワハール・ネル・センター・フォー・アドバンスト・サイエンス・リサーチに滞在させていただいて、共有電体白膜の研究を、始めました。でこの時に梅シュワグマール先生の、コードをいただいたんですけども、2000行ぐらいあってサブルーチンが一つもないプログラムだったので、自分でスクラッチから書き始めることにして、それが FE ラムの開発を、開始した、きっかけです。で、その時に、キャパシタの FE ラムにインプリメントされている、キャパシタのモデル化のアイデアを思いつきました。それで、その後、2006年の3月から2008年の2月2年間、米国のラトガース大学に滞在していて、デビッド・バンダービルト教授と、共有電体の、について、研究してたんですけども、このキャパシタの研究と、あとマルチフェロイックの研究もしてたんですけども、マルチフェロイックの方はめでたくうまくいかず、FE ラムのキャパシタの研究だけ、2008年9月にやっと自分が書いた論文が出版できたと、そういう感じになっております。で、FE ラムを1枚のスライドで紹介したのがこれで、ペロブスカイト型酸化物 ABO3 が、研究の対象で、それを第一原理計算で、解析して有効ハミルトニアンというものを、構築して、 その有効ハミルトニアンを、分子動力学計算で時間発展させてやって、その有限温度の性質をシミュレートするというのが、FE ラムです。で、要するにマルチスケールシミュレーションになっております。で、
他の言い方をすると、双極子相互作用のあるギスピンが、スーパーセルの中に並んでいて、それが、それを、時間発展させているということです。で、双極子、共有電体の、装填やドメイン構造、ヒステリスループ、来週お話しますが、電気熱量効果などのシミュレーションが、可能になっています。で、FE ラムで使われている主な理論の発展ですが、まず1994年にキング・スミス と、デビッド・バンダービルトという人が全エネルギー表面というもの の、 第一原理での計算の仕方を、開発しまして、その翌年に、ゾンとワンダービルとラーベっていう人が、その全エネルギー表面からエフェクティブポテンシャルを作って、それをモンテカルロシミュレーションして、フェーズトランジションなどをシミュレーションすることに成功して、その後2003年にラーベのところで、ドクターだったか、ポストダックだったかをしていた梅シュワグマール先生が、FFT で、MD をする方法を開発して、で、2008年の論文で、キャパシタの、キャパシタをシミュレーションする方法を私が、開発しました。簡単にまずは2ページぐらいで概要をご説明すると、先ほど申しましたように共有電体に特化した高速分子動力学シミュレーターです。で、開発ポリシーとしては論文を読んだ人がシミュレーションを再現できるように、あと KISS と呼ばれる、Keep it short and simple っていう、開発ポリシーで開発しております。で、拝借できるものは拝借してライブラリーを有効に使ってたり、オートツールズを使ってたり、ソースフォージで、配布していますが、そこでサブバージョンリポジトリやウェブページ、メーリングリストを使わせてもらっています。で、ライセンスは、特に制限を設けてない GNU、ジェネラルパブリックライセンスで、誰でも自由に使ってもらえたら嬉しい。ついでに NOM と URL を引用してくれたら嬉しいという、ポリシーです。で、現在、BATIO3、PBTIO3、KNBO3 のパラメーターがパッケージの中に入っています。で、先ほど述べたように、長距離の双極子相互作用を FFT で高速に計算する。で、その時に FFTW を利用しているということです。で、今日はこの FFTW の使い方をちょっと詳しく解説します。で、OpenMP で並列化されているので、基本的に1ノードの計算機で高速に動くようになっています。で、バルクだけではなくて、薄膜のキャパシタのシミュレーションが可能になっています。で、簡単にコンフィギュアメイクでコンパイルできて、あとフォートランで書かれています。で、これも恒例ですので、FELAMの行数とか開発者数とかユーザー数を、紹介しますと、本体は非常に、ちっちゃくて5500行程度で、テストは、フォートランやシェルや Ruby で書かれてますが1000行程度、ツールはフォートラン、シェル、Ruby、ポストスクリプト、グニュースプロットスクリプトで書かれていて、これも1000行程度、ドキュメントとかその他は、合わせて5000行程度です。で、そのためコンパイルにかかる時間もすごい少なくて、今私が使ってますラップトップの、ノートパソコンで、SSD の上で、GFORTRAN、GNU FORTRAN バージョン6でコンパイルすると 11.4 秒でコンパイルできます。開発者は僕一人で、ユーザーはなぜか女性が多くて、使うと良いところに就職できるんですが、大体10名程度。で、ソースパッケージの大きさは最新の安定版ですと 18.5MB、今までリリースしたバージョンの数は40、今まで延べで2000余りのダウンロード数がありました。
で、エフィラムを用いて書かれた論文の数が今のところ20本あります。で、なぜソフトウェアをエフィラムという名前にしたかっていうと、将来的に共有連帯メモリのエフィラムの設計までに使えるようにしたいということで、このようにしました。で、エフィラムで検索する人も多いと思うんですけども、そういう人が、見つけられるようにサーチエンジンオプティマイゼーションしておりまして、エフィラムの検索で上位に来るようにしています。で、全部小文字で、できればクーリエっていうフォントを使って、エフィラムというふうに書くことにして、メモリーのエフィラムとか、富士通の、登録商標である日本では、エフラムと差別化しています。で、あとツール類は、エフィラムクロスセクション Q.sh などと、エフィラムアンダーバーで始まるようにして、インストール先の名前空間に配慮しています。で、それでは、共有連帯の物理とそれをどうやってエフィラムでシミュレーションしているかをご紹介したいと思います。で、これは絶縁体の有電性による分類です。すべての絶縁体は有電体でありまして、さらに対称性、結晶の対称性が低くなるに従って、圧電体、小電体となっています。で、その中に共有電体があると考えることができて、バリウムタイタネット、BATIO3 や PZT 系などの共有電体セラミックスが工業的に優れた性質を持っているので、この3つ、というか4つすべての、有電性についての、応用製品があります。で、共有電体セラミックス。セラミックスは日本メーカーのシェアが、高い割合を占めているものが多いので、多く日本の得意分野になっております。で、結晶の対称性と圧電性、小電性をちゃんと詳しく、書いた図がこれで、ちゃんと空間群とかを勉強すると、この、32個の点群のうち白地になっているものが圧電性結晶であって、下の10個が、小電性結晶だということが、数学からだけ、いうことができます。それで、まず、有電体というものについてご説明しますと、電場をかけると分極する物質、絶縁体が有電体です。で、電場をゼロにすると分極もゼロになります。で、応用としては普通のコンデンサー、もしくはキャパシタ、セラミックスコンデンサーはバリウムタイタネート、BATIO3 などが、使われています。あと、コンデンサーマイクなどは電極化になるのは空気ですが、それも、有電体です。で、下にあります写真、まずグラフが、PE カーブで、そのカーブが原点を通っていると。で、写真が、ちょっと古いですが、セラミックスコンデンサーで、一番右の絵が、セラミックスコンデンサーの断面図で、両側にあるのが半田用の電極で、セラミックスの中に串状の、電極が入っています。これは圧電体をご説明している図ですが、圧電効果と逆圧電効果を持ちます。歪みをかけると両端、結晶の両端に電位差を生じて、結晶の両端に電位差をかけると結晶は歪むという、性質を持っています。で、ガリストなども単純な構造ですが、圧電性はあります。で、応用としては圧力センサー、水晶振動子、圧電スピーカーとか、セラミックス振動子、加速度センサー、ジャイロ、超音波画像診断装置、魚群探知機、ソナー、超音波モーターなど、たくさんの応用があります。で、一つの、応用が、圧電スピーカーでして、皆さんの携帯電話の中にも入っているかもしれません。
これは、デバイスのに電気が通らないので、消費電力が少なくてバッテリーの、持続時間の向上に貢献すると言われています。でしかしながら最近はバッテリーの容量が増大して、あとご存知のように磁石の保持力も増大して、スピーカーコンベンショナルなスピーカーが磁石を使ったスピーカーが復権してきています。で iPhone とか最新のだとゼムクリップがこうくっついたりするんですけど、それは磁石を使ったスピーカーが使われているからで、なぜかっていうとこの圧電スピーカーっていうのはセラミックスで硬くて低音をきれいに出すのがちょっと苦手なんで、回路で補正したりしてるんですけども、音質がいいのが欲しかったらもしかしたら磁石のスピーカーを使ったら良いのかもしれないということで、これが使われているみたいです。で、省電体についてご説明しますと、極性のある結晶です。で、右にある図のように、温度によって、その分極の大きさが変わるので、赤外線の照射などごく微小な温度変化が、分極の変化として、検出できます。それなので、赤外線を当てると、分極はわずかに変化します。それで、人感センサーなどとして応用されています。で写真は東北大近県の2階の廊下天井にあります照明点灯用の人感センサーです。で、いくつかの物質は TC、トランジションテンパラチャーがあって、それ以上だと、上流電層と呼ばれるものになって、そこで誘電率が、発散してたりして、その前後で前後というか上下で、結晶の構造が変わってたりします。で、さらに電場によって分極の反転が可能なものを、共有電体と呼びます。共有電体の一つの、有名なものが BATR3 バリウムタイトネートですが、縦軸格子上数、横軸温度で、高温側からキュービック、テトラゴナル、オルソロンビック、ロンボヘドラル と、3回の、構造想定をすることが知られています。で、一番この上の、想定温度が、パラエレクトリック、フェロエレクトリック、上流電層から共有電層への、トランジションになります。で、共有電体についてご説明しますが、電場により分極の反転が可能で、電場をゼロにしても自発分極が残るものです。で、P カーブを書きますと、そこにありますようにヒステリスループを書きます。で、双極子相互作用のある有限系なので、ドメイン構造を取ることにより反分極場を小さくして K を安定化させるという性質があります。これを簡単にご説明しますと、一番下の図の薄膜でご説明します。スクリーン垂直に薄膜があるとして、真空中にこう薄膜が共有電体薄膜が1枚ペラッとありますと、そこに垂直に、自発分極 P があるとしますと、薄膜の上面下面にインデュースドチャージが、現れます。で、そのインデュースドチャージのプラスからマイナスに、反分極場 ED が、できてしまいます。で、この ED と P が逆なので、逆向きなので、自分自身で作ったはずの反分極場によって自分自身がひっくり返るようなひっくり返されるような力が働きます。要するに K が不安定に、高エネルギーで不安定な状態になっている。で、それを避けるために、B の図のありますように、ストライプ状の、ドメイン構造を取って、表面のところでプラスとマイナスの、で、チャージがキャンセルするようにして、リポラリゼーションフィールド、反分極場を、減らして、K が安定するという、そういう性質があります。で、
そのような自発分極を使ったメモリーが共有電体メモリーで、上の AB の図が、半導体中のコンフィギュレーション、 B は、電解硬化トランジスターライクな、コンフィギュレーションで、CD がそれぞれの、回路図になりますが、ヒステリシスの政府の自発分極を1と0に対応させた不揮発性の半導体メモリーになっております。でフラッシュメモリーより低電圧で、高速に動作します。それでもしさらに高集積化大容量化が進めば DRAM を FERAM で置き換えることができて、そうすると、高速で不揮発で、リフレッシュ不要なメモリーがコンピューターのメインメモリーができるので、ノーマリーオフコンピューティングとか呼ばれるものが、実現できるんじゃないかと思われております。で、このようなものをどのように、シミュレーションするかといいますと、まずは、共有電体 BATAO3 や PBTAO3 を第一原理計算で調べて有効ハミルトニアン25個のパラメータを持ちますが、それを構築します。で、アビニットを改造して、利用しています。で、平面破天荒が、60ハートレート多かったり、8×8×8 の、かなり細かいメッシュの経典を使ったり、新しいタイプの GGA を使ったりして、精度の良い計算をしてやる必要があります。でしかしながら第一原理計算というのは基本的に絶対零度の物性しかわからないので、その作った有効ハミルトニアンを分子量力加工を使っていろいろな条件下で時間発展して物性予測をしてやるのが私の開発している FERAM プログラムです。で、大規模で長時間のシミュレーションが可能になっておりまして、温度や圧力、歪み、悪くか薄膜かまたは外部電波をかけたりして、シミュレーションを行うことが可能です。で、次の図は、第一原理計算の一つの例をご紹介しています。この図が、ペロブスカイト型共有電体 ABO3 の、高温のキュービック層の、図になっておりまして、AB の金属陽イオンが上向き、O の酸素陰イオンが下向きに、変異することで、電気分極もしくは双極子、電気双極子が、このオレンジの矢印の方向に、生じます。で、この時の、A 原子の Z 方向の平行位置からの変異を VZA、B 原子の平行位置からの Z 方向への変異を VZB として書いてあって、要するに平行位置からの変異の部分空間を、の上に等高線で全エネルギーを書いてあったのが、図の A になります。で、等高線の、ミニマムが2箇所ある、二重移動型ポテンシャルになっております。で、さらに下図のようにテトラゴナルに伸ばしてやりますと、そのミニマム極小の点が原点から遠くに離れて深くなります。これは、どういうことを言っているかというと、結晶の歪みと、原子変異もしくは電気分極が強くカップルしているということを、言っております。で、これを右下の論文で我々はこの黒い実線の谷底線というものを第一原理計算で、自動的に、トレースする方法を開発しまして、次ページのような、全エネルギー表面を第一原理計算で自動的に、書く手法を、開発しました。で、横軸が、原子変異の大きさ U、そこに2行で書いてある式に、式で表せられる原子変異の大きさで、縦軸が先ほどのキュービックの
変異してない層からのエネルギー源に、なっています。で、それぞれの線が001110111方向への、歪んでいる時の、二重移動を書いて、二重移動型ポテンシャルを書いていって111方向が、一番、エネルギー原因が大きい、歪み方向となっています。で、次のページで、BATIO3 と PBTIO3 を、比較してやると、BATIO3 は全エネルギー表面、すみません、これは横軸が原子変異 U で、縦軸がエネルギー原因で、二重移動型ポテンシャルの片側だけ示しています。で、BATIO3 の全エネルギー表面は浅くて原点に近くて111方向に歪むのが最安定で、そのために先ほどお見せしたような3回の争点を示したりしますが、 PBTIO3 は原点、ミニマムが深くて原点から遠くて001方向に歪むので1回の争点しか示しません。で、その他に必要な第一原理計算としては、まあ、格子乗数を求めたり、ものの分散関係の計算をしたりして、25個のパラメータを、決めて やります。で、20世紀の数学者で物理学者のジョン・フォン・ノイマンは、With four parameters I can fit an elephant and with five I can make him wiggle his trunk と、言っています。これは、4つパラメーターがあれば、像を私は表すことができる、5つあれば私は彼の像の鼻を、トランクというのは鼻ですね、鼻を揺らすことができると。で、このパラメーターばっかりの物理を揶揄したものですが、まあ、僕は25個ものパラメーターを、第一原理計算でだけで決めるのは割と、しんどいなと思っております。まあ、しかしながら、第一原理計算で25個のパラメータをなんとか決めて、有効ハミルトニアを作ってやるわけです。で、さらに有効ハミルトニアには、素子化をしてやって K の自由度を簡単化して計算を高速化しています。で、実際のペロブスカイド型 ABO3 は単位放中に先ほどの ABO35個の原子があって、各原子は XYZ の3方向に動いて、スーパーセル中に N 個のユニットセルがあるとすると、15N プラス6の自由度があります。6は歪みの6成分です。で、さらに、それを、単位方に1つの双極子ベクトル、Z スター UR。Z スターは単位方あたりの有効電荷。U が長さの次元を持つ3次元ベクトルで、R が、場所のインデックスです。で、単位方に1つの音響変異ベクトル、WR も、定義してあって、2つの、ベクトルを定義してあって、計60度は単位方にしてあって、素子化してやる。そうすると10度は、6N プラス6に減らすことができる。下の図のようなピクチャーになります。で、そうしてやって、この U と W で有効ハミルトニアンを作ってやっています。有効ハミルトニアン H エフェクティブは、それぞれ詳しくは述べませんが、初めの2項が、U と W の、運動エネルギー、 M スターっていうのはそれぞれの、有効質量になっています。で、次が U のセルフ場所ごとのエネルギー、次が U 同士のダイポールダイポールインタラクション、これが一番、時間が、計算時間がかかります。で、次が U のショートレンジインタラクション、次が、ホモジニアスな歪みのエネルギー、弾性エネルギーですね、6成分の弾性エネルギー、次がインホモジニアスな、W から来る、弾性エネルギー、次が U と歪みのカップリング、
次が、最後の行が U と W のカップリングと、外場 E と U のカップリングが最後の、タームです。で、すなわち双極子をたくさん並べたスーパーセルの中で、その小極子が、相互作用していると。それを、分子動力学法で時間発展させているということです。で、特徴は、その一番近い時間がかかるダイポール・ダイポールインタラクションを、FFT で高速に計算してやっているということです。右の式の、1行目が、二次形式で書いたダイポール・ダイポールインタラクションで、UφU という二次形式の形になっていて、そのファイが、2行目です。で、R3 乗分の1の、一般的な、双極子、双極子、相互作用になっていますが、それに、N のサメーション、無限円のスーパーセルのサメーションがかかっているので、実空間でやると、非常に時間がかかります。しかしながら、これを、これは幸いなことに、この φr っていうのが、φk に、フローチャートの中にある φk に、フーリエ変換できるので、逆空間で、高速に計算できることができる。それがそこに書いてある、フローチャートになりまして、スタートから、u とその時間微分 u ドットがあって、時間微分を用いて、u をアップデートしてやって、その u を、ur を、FFT によって uk に、フーリエ変換してやります。で、その uk を、φk にかけて、逆空間の力、fk を求めてやって、その fk を、逆フーリエ変換を高速フーリエ変換でやってやることによって、fr って実空間の力に戻して、その力で u.r を、アップデートすると。そういう、この手続きを繰り返すことで、分子動力学計算を行っています。それで、その fft を使っている、せいで、オーダー n 次乗の計算時間をオーダー n ログ n に減らすことができています。で、ちなみにこの、3×3 のマトリックス、φk ですが、それの、固有値の2分の1を、ファーストブリアンゾーンの中で書いたのが、右上のグラフになっていまして、縦軸が固有値の半分の、半分を、その横の規格、その横の単位で書いたものですね。で、横軸がファーストブリアンゾーンの、対象軸になっていて、MT にミニマムがあります。というのは、双極子、双極子の長距離相互作用のみでは、単重立方合子の場合、M 点の半共有電状態が最安定になるということを表しています。で、さらに物質固有の、例えば BAPR3 固有の短距離相互作用を入れて、初めてガンマ点が最安定になるような共有電状態が、発現するというのが右下の図です。で、さらに、キャパシターのための、周期境界条件についてご説明します。で、先ほど申し上げたように、真空中に1枚ペロット共有電体薄膜があると、自発分極のせいで半分極場ができて、ストライプ状のドメイン構造、この B のような、構造ができ、てしまうんですが、その代わりに C にありますように、金属電極を、薄膜の上下に貼っつけてやって、それを、電線でショートさせてやると、下の電極から上の電極へ自由電子が動いていって、インデュースされた自発分極にインデュースされたチャージをちょうどキャンセルします。そのために半分極場 ED が0になって、共有電体薄膜は
単一ドメイン構造を取ることができます。でこのような状態は、金属電極は静電的な鏡とみなすことができるので見なすことができることを使って D のように、スーパーセルで、計算することができます。これは、その L って書いてあるのは共有電帯薄膜の厚さで、電極です。E って書いてあるのが電極ですが、その2枚の電極で挟まっていて、それが合わせ鏡のようになっているので、その合わせ鏡の、向こうに、無限の像ができるわけですね。プラスとマイナスが逆になるって学部の授業で習ったと思うんですが、その電荷というか、ここでは双極子のモーメントですが、その双極子の像が鏡の向こうに無限にできるので、そこの青い点線で描いたような、2倍周期のスーパーセルを使えば、周期境界条件を使って、キャパシターも、FFT を使って、高速に計算できるようになっております。でさらにその電極が厚さ L の共有電帯から距離 D だけ離れていますと、L プラス D 分の D の部分的な半分極場が膜中に残ってしまうんですが、そのような状況も、スーパーセルの中に隙間を作ってやることで、周期境界条件で計算できるということを表しているのが、図の E と F になっております。で、やっとシミュレーションの、例をお示しできるんですが、例えばまず、装填位です。先ほど示しましたバリウムタイタネートの、シミュレーションですが、縦軸がラティスコンスタント、横軸が温度になっていまして、赤と青が小温高温の MD シミュレーションになっています。で、ちゃんと高温側からキュービック、テトラ、オルソ、ロンボの、3回の、装填位が温度についてのヒステリスを伴ってシミュレーションできているのが、見られると思います。で実験値、黒の実験値と比較して、まあ、大体このぐらい合っているというようなことになっています。で、次のページは、アニメーションですが、先ほどの、D イコール0っていうのが完全な電極があるとき、 D イコール1というのが、不完全な、電極があるときで、それを高温から、上流電層から冷やしていったときのシミュレーションです。で完全な電極の方は今、高温になっていまして、上向きの赤と下向きの青が、バラバラですが、低温になると、共有電層になって単一のドメインストラクチャーになると。ところが電極が不完全の場合、こう冷やしていくと半分極場があるせいで、はい、今なったようにストライプ状のドメインストラクチャーが、凍結されると、そのようなシミュレーションも可能になっています。でまたこれを電波をかけてヒステリスループを書いてやったのが次の図になっておりまして、横軸が、Z 方向の外部電波、縦軸が Z 方向の、分極になっておりまして、上が電極が完全な場合、下が、電極がちょっと剥がれている場合、電極と共有電帯薄膜に、距離がある場合で、電極が完全ですと、上の A 図のように、低温から、ヒステリスがある程度の、幅を持ってあって、その幅が温度が上がってくるに従って狭くなって420Kと460Kの間ぐらいで、原点で閉じて、原点では、上流電状態になって、
温度が高くなるに従ってそのダブルループになっているのも閉じていくというようなことになっておりますが、もし電極が不完全な場合はそのヒステリスループが上に比べて細くなっていて TC も下がるということがシミュレーションでもシミュレーションできます。で今度はものが変わって PBTR3 ですが、これは装填位は1回だけです。でまた縦軸がスーパーセルのラティスコンスタント平均、ラティスコンスタントの平均値です。横軸が温度です。で低温のテトラゴナル層、シングルドメインのテトラゴナル層から、温めていくと、700ケルビンぐらいで、キュービックに、装填するということが見れて、ところがキュービックから今度は、温度を下げていくと、シングルドメインではなくて、なんか変な、ラティスコンスタントのアベレージでは、なんか変なストラクチャーが見えるんですけども、これをちゃんと可視化してみると、実は90度ドメイン構造が凍結されていたっていうのが分かりました。これは、スーパーセルの側面の、双極子の様子を、側面にこう遮影したものの展開図になっておりますが、赤い方が縦方向に向いている、双極子、緑が横方向に向いている双極子でこう90度ドメインの構造が、凍結されたと。でこれなぜ凍結されているかというと、高温のキュービック層から急に、低温のテトラゴナル層に、装填した時のその歪みを緩和するために、少しでも歪みをなくすために90度ドメイン構造が、シミュレーションでも発現するようです。でそのような構造はこう実験で、観察される、PBTR3 の90度ドメイン構造 と、ちょっと長さのスケールは違うんですけども、まあ似ていると考えています。これは、ストロンチウム、タイタネット基板に成長させた PBTR3 のテム像ですが、そのストロンチウムSRTIO3 の基板と PBTIO3 の格子乗数がちょっと違うせいで、ミスフィットストレインを緩和するためにこのような A ドメイン、 A ドメインっていうのが横向きと C ドメインが縦向きのドメインが形成されていますが、このようなことがシミュレートできたいと考えております。で前半のまとめですが、ペロブスカイト型強遺伝体 ABO3 のための第一原理有効ハミルトニアンに基づく高速な分子動力学計算コード FELAM を開発しております。でフリーソフトウェアとして公開しております。長距離の双極子双極子相互作用を FFT で扱うことにより、大規模で長時間の MD シミュレーションが可能になっております。で今日は強遺伝体の装填位やヒステリシスループ、ドメイン構造のシミュレーションをご紹介しました。で、来週は、電気熱量効果と弾性熱量効果のシミュレーションを、紹介したり、あとは、そのフリーソフトウェアを作る技術なども紹介する予定です。で、あとは、後半ですが、このような大きな系、まあ、あんまり大きくないんですけども、これは、学生さんが、ちょっと、早めの、パソコンでやってくれたものなんですが、このような、大きな系の計算は、これは 32×32×32 のスーパーセルですが、パソコンでも高速にできるのは FFT の、おかげです。で、具体的に、どのように FFT ライブラリを FELAM で使っているかを後半で、ご説明しようと思います。で、まず、復習になりますが、離散風エリア変換、
ディスクリートフーリエトランスフォームとはどういうものかを、このスライドで簡単に、ご説明していますが、N 個の周期的な複素数、CX から N 個の周期的な複素数、C チルダー S への、写像です。で、X は0から N-1 の N 個、S は0から N-1 の N 個、の場所というか、場所の上に、その複素数 N 個の複素数が定義されていると思って、それにあのエクスポネンシャルマイナス i 2πsx over n っていうあのサインとコサインをかけてやって足してやると、もう片方になるという、変換と逆変換になっております。でこの n 分の1っていう頭についてあるやつがどちらにつけても良いし、それぞれルート n 分の1を、つけても良いです。で、計算量としては約 8n 次乗フローティングポイントオペレーションの、計算をしなくてはいけません。ストレートフォーワードにやる場合で、このフーリエ変換というのは、あの、例えばこういうふうに書くこともできて、周期 t で n 回サンプリングした場合は、この複素数が、定義されているところが t で、n 分の t かけ0、n 分の t かけ1、最後は n 分の t かけ n-1 ってなって、オメガがこういうふうに、2πt かけるうんちゃらというふうになって、エクスポネンシャルマイナス i オメガ t をかけることにすれば、フーリエ変換、これもフーリエ変換になっておりまして、音波の解析などに、使われています。で、周期 a で、n 回サンプリングするものは、こういうふうに、a を n で割った場所で、係数 cx をが定義されていれば、それを、下のような G で、変換すれば、変換するのもフーリエ変換になっています。これは、結晶中の電子の反動関数に対応していたりします。で、何が言いたいかというと、フーリエ変換は様々に応用されているということが言いたくて、で、次のスライドでは、周期 NA で N 回サンプリングした時の、フーリエ変換を示しています。X としては、複素数変数が定義されて、 X としては A0、A1、A2、A の A×N-1 の N 個定義されていて、スモール k としては、a 分の 2π 割る n に0から n-1 がかかったものが、定義されていて、これの上に、複素変数が載っているとして、フーリエ変換を定義できます。で、さらに、x を r に置き換えて、 k を、ベクトル k に置き換えてやってやると、三次元離散フーリエ変換がそのまま定義できて、それが次のページになります。で、n イコール lx かけ ly かけ lz の三次元離散フーリエ変換を、まあ、式だけ、書いたものですが、三次元結晶中のフォノンとかは、これを使って解析したりします。で、FELAM はこれの実数複素数版を、使用しています。で、次のページは高速フーリエ変換をちょっと説明したものなんですが、これは簡単な説明になっているのは、いろいろなあの手法があるので、簡単な説明でごまかしているんですが、輪の中のエクスポネンシャルマイナス IKX に同じものや同じものの積が何度も出てくることを使って、
離散フーリエ変換を高速に使うアルゴリズムです。で、アルゴリズムは、いろいろあります。で、1次元でも2次元でも3次元でも何次元でも計算はほぼ、5N、6N フローティングオペレーションになっています。で、この離散フーリエ変換と高速フーリエ変換を、まあ、体験していただく演習問題を、大昔に書きましたので、N イコール8の場合の演習問題を、大昔に書きましたので、これを、GIS とそこの、黄色い URL をクリックしていただくと飛ぶと思いますが、書きましたので、もし勉強してみたかったらこれを、勉強していただくと、よくその、K の周期性とか、もちろん X にも K にも周期性があるんですが、そのようなことが、理解できるようになっています。この、青と赤の図は、その CX というのの、リアルパートとイマジナリーパートが0から、まあ、7まで。で、0と8が、またスーパーセルのようにつながっているということを示していったり、します。で、下の表にあるように配列として確保するのは0から7で、また8A のところと 0A が等価になっていたりして、リアルスペースだと。K スペースだと、その、0から7でもちろん配列は定義されるんですが、その負の方向にも、等価になっていまして、このマイナス3のところから4までのサイン波、コサイン波を、C チルダ K にかけてやったのが、その上の曲線になっています。これはまあ学生用の演習問題なんですが、まあぜひ学生さんに解かしてみてください。で、次が、そのような FFT を、むちゃくちゃ高速に、やってくれるのが FFTW ライブラリです。で、これは、マサチューセッツ工科大学の忍者たち、めちゃくちゃ高速なコードを書く人たちを忍者って呼ぶそうなんですけども、マテオ・フリゴと、スティーブン・ジョンソンという人たちが、開発して、フリーソフトウェアとして公開している FFT ライブラリーです。で、このマテオ・フリゴって人は、シルクっていう、並列計算のフレームワークも開発していて、それは、インテルに買収されていて、いたりして、そのせいでおそらくこの人にも MIT にもたくさんお金が入ってるんじゃないかと、勘ぐってしまうんですが、まあ非常にすごい忍者であることは確かです。で、そのために本当に、高速に動きます。で、高速がであるゆえ、FFT の API のデファクトスタンダードになっています。で、マスカーネルライブラリーや GPGPU 用の CUDA っていうライブラリーの中の一つの CUFFT には、ラッパが入っているので、FFTW の API そのままでほとんど、コンパイルが可能です。で、高速なので、FFTW により高速とかいうベンチマークの9割は、まあ、体感ですけども、FFTW の使い方を間違えているような場合が多いと思います。思っています。で、どんな N にも対応していて、あと、どんな次元の FFT でも、可能です。3次元でも4次元でも5次元でも、どんな次元でも、フリー変換が可能です。で、単精度、倍精度、拡張精度にはリンクするライブラリを変えて、対応することができます。
で、一番の特徴はそこに書いてある初期段階にいくつかの思考計算を行って最適なアルゴリズムを選択するのが特徴です。プランと呼ばれるもので、後から、ご説明します。で、まあ、一応、FFTW のインストール方法をご説明しておきますと、そこの、オレンジ色で書いてある URL は、FELAM の、FFTW を含めた FELAM のインストール方法ですが、その2行目から下は、各 OS に FFTW だけをインストールする方法が、それぞれ書いてあります。Debian、GNU、Linux 系、Ubuntu などでは apt-get でインストールできますし、Red Hat 系の、CentOS などでは、yum コマンドでインストールすることができます。Sigwin、マイクロソフト Windows 用の Unix 環境である Sigwin とかでは、apt-sig っていうコマンドで簡単にインストールすることができます。で、この Sigwin というのは最近ですと、GNU パックっていうパッケージで簡単にインストールすることができるので、まあ、FFTW も FELAM も簡単に Windows で動かすことができるようになっています。で、Mac OS X ですと、ホームブリューや Mac ポーツで、簡単にインストールすることができますし、もちろん、Mac OS X の開発環境である X コードで、GCC をコンパイルして、さらにその GCC で FFTW をコンパイルしてインストールすることも可能です。もちろん Linux で、コンパイルしてインストールすることも可能で、次のページでその、簡単なコンパイルとインストール方法を、一応書いておいてあります。で、ここ、まず、wget で、パッケージを持ってきて、tar で、パッケージを展開して、make ディレクトリーで、まあ、パッケージ下にビルトディレクトリーを作って、cd ダラーアンダーバーで、そこに移動します。このダラーアンダーバーっていうのは、直前の、コマンドの最終引数が入ってるので、まあ、こうやって書くと便利っていうだけですが、ビルトディレクトリに移動してあって、そこで、コンフィギュアコマンドで、いくつかのオプションをつけて実行すると、コンフィギュアできて、例えばここでは、OpenMP を使いますよとか、SIMD の SSE2 とか AVX を使いますよなどという、オプション、あと MPI も、使ってシェアドライブラリを、インストールしますよなどという、オプションを使ってあってコンフィギュアして、まあ、並列メイクして、メイクチェックすると、まあ、ちゃんとコンパイルできたかどうかチェックすることができて、スーパーユーザーになって、メイクインストールで、インストールできて。必要なら LD コンフィグで、LD のデータベースを更新してやって、インストールが完了します。で、バージョンを調べるのは、その FFTW Wisdom っていうツールのを、バージョンオプションをつけて実行することによって FFTW のバージョンを、コマンドラインから知ることができます。で、こんな風にしてコンパイルしてインストールした FFTW をどのように使うかっていうのが、次のページです。で、基本的な使い方としては、まず流れとしては初期化して配列をアロケートして、まずプランというものを作って本番ではプランの実行を繰り返して、で最後に終了処理を行うという流れです。で、頭から説明しますと、まずフォートランでも C の関数を直接使うと
便利なので、フォートランの、内部モジュールの、ISO C バインディングというものを、読み込んでやって、あと、ヘッダーファイルの fftw3.f03 というものを読み込んでやって、プランを、C のポインターとして、定義しております。で、FFTW を、OpenMP 並列で、使うということを宣言してやって、その時に、そのスレッド数をいくつ使うかを、教えてやる。これが初期化です。で、次に、配列を、先ほどの、複素変数、N 個の複素変数が、を入れることができる配列をアロケートしてやって、そいつをファーストタッチしてやって、配列を、準備します。このファーストタッチが非常に重要なのは、前期の講義でも何回か出てきたと思います。で、その配列を、引数に入れて、プランというものを、いくつか用意されているサブルーチンで、作ってあります。ここでは FFTW プラン many DFT R2C っていう、実から複素変数への FFT のプランを作るサブルーチンを、関数を、使って、プランを作ってやっています。で、配列とかいくつかの何次元ですよとかそういう、引数を、入れてあって、コールして、あと最後にフラグっていうのを、つけるのが、重要で、これは次のページで解説します。で、これまでが準備で、本番ではそのプランの実行を、繰り返します。で、それにはコール FFTW execute DFT R2C っていう、とかいう、いくつか用意されているサブルーチンをコールするんですが、その時に、プランを引数として、さらに、R2C2 という別の、配列でも FFT はできます。この時に、R2 と C2 のサイズとファーストタッチが R1 と C1 と同じである必要があります。で、何回も何回もそのプランを使って実行を繰り返すわけですが、最後には、配列のデアロケートとか、終了処理などを、してやるのが、いいマナーかと思います。で、この何回も申し上げているように特徴としては、プランを、作るときに複数のアルゴリズムが、試されて、最速のコードレットと呼ばれるアルゴリズムが選択されるというのが、特徴になっております。で、この FFTW プランのフラグについてですが、4つあるんですが、FFTW メジャーか、ペーシェントっていうのを使っておけば、問題ないと思います。で、一番簡単なのがエスティメート、FFTW エスティメートという、フラグですが、それは、それで作られるプランは一般的に遅いので、初期化などのために、用いるのがいいと思います。ただし、配列の中身を壊さないという利点はあります。で、プログラム内では FFTW メジャーを用いると、大体早い、コードレットが選ばれると思います。で、ただしこのプランを作っているときに配列の中身が壊れてしまうことに注意が必要です。で、FFTW ペーシェントを、用いて、ウィズダムファイルを書き出して、それをプログラムで読むようにしとくと、いいかもしれません。エグゾースティブっていうフラグもあって、これはプランを作るのにとても時間がかかるので、本当に早いのが必要なときにだけ使うといいかと思います。で、以後のスライドで FFTW を高速に使う方法を、ご説明したいと思います。
で、今回は1ノードで OpenMP を使った場合のみです。でもちろん配列サイズやシステム、Linux だとかスーパーコンの1ノードとかによっても違うので、最適な方法を使い方をするにはベンチマークを取って、取ることが重要かもしれません。もちろん FFT のとこじゃなくて他も含めてベンチマークを取ることが重要かもしれません。で、一般に言われているように FFT っていうのはメモリーバンド幅が立足なので、G4 などメモリーチャンネル数が多い CPU に速いメモリーを積むのが、FFTW を早く高速に使うコツです。でそれでも実行効率は 10% 前後しか出ません。で、まあCPU をちゃんと冷やしておかないと、クロック数が上がらないこともあるかもしれないので、ちゃんと冷やしておくことも重要かもしれません。で、FFTW の API をそのまま使ってプログラミング、するのが良いかと思います。なぜなら、いろんなものにラッパが用意されているからです。で以下のスライドで用語説明の後 FFTW を高速かつ高効率に使う方法をいくつかご説明します。で、まあ、用語としては、用語の一つ目としてはインプレースとアウトプレースというものがあります。で、インプレースというものは FFT の元と先の配列が、同じ、フーリエ変換、高速フーリエ変換です。で、実から複素数への変換の場合、配列の確保は少し面倒ですが、フォートランの場合は C のポインターを駆使すると、2つの別の配列のようにアクセスすることもできます。で、配列の元と先が同じですので、メモリ使用量を、削減することもできます。で、例えば、今年行ったバージョンアップで、一部をインプレス化したんですが、その時に、二つ分の配列を、インプレス化したのですが、その時、3.13GB から、要するに FELAM のフットプリントが 3.13GB から 2.73GB に、減りました。だいたい下に書いてあるような計算式で出てくる、316MB 分の、メモリーが削減できたということです。で、逆にアウトプレースと呼ばれている変換は元と先の配列が異なります。で、FFTW ならリアルとコンプレックスの、配列が、大きさが異なっていても、大丈夫です。で、かなり、コードはシンプルに書けるので、まずとりあえずはこっちで書いて、プログラミングを始めると良いかと思います。しかしながらその分メモリー使用量は多くなります。で、このインプレスかアウトプレスかっていうのは FFTW では API が、API は同じで自動判定してくれます。で、配列サイズやシステムにもよりますけども、FFTW なら計算速度はまあ大体同じかなというのが感触です。少しインプレスの、まあ大体同じです。で、FELAM ではどちらも使っております。で、次に、次のページでは、複素数複素数の変換と実数複素数の変換についてご説明しています。複素数複素数の変換は、簡単で同じ大きさの間の配列間の変換です。で、複素数の変換に比べると実数複素数の FFT は計算量とメモリー量をそれぞれ約半分にできます。なぜかというとその実数から変換しておくとその複素数にある対称性が、あるからです。で、その分、メモリーを半分にできて、あと計算量も半分にできるというわけです。で、アウトプレースの場合、実から複素数の、配列は下のように取って、インプレースの場合は、実側で
はその 2×LX÷2+1 というふうに LX を取ってやります。これはフォートランで書いた配列の場合ですね。この LX に8を入れても、9を入れても、その、配列の一番初めは、10になります。そのような、配列を、使ってやって、その間というか同じ配列から配列の間に変換してやると。あとは、FFTW ではプランを作るときに C2R または R2C のついた特別な関数を使って実と複素数の FFTW の、プランを作ってやります。で、今日お見せするベンチマークはすべて倍精度の3次元の実数と複素数の間の FFT の結果です。FELAM では複素複素の、変換を使ってないので、それだけのベンチマークを取っています。で、次のページでは NUMA というものについて、ご説明しています。これは前期何回か出てると思いますが、ノンユニフォームメモリーアクセスという呼ばれる、アーキテクチャで、現在の、スパコンの1ノードだったり、G4 の1ノードだったりには、複数の CPU が、置かれていて、ここでは2個ですが、それが、インターコネクトと呼ばれる線でつながっています。で、CPU の中には、ここでは8個のコア、計算ユニットが入っていて、それぞれの CPU に、メモリーコントローラーがあって、メモリー、ここでは4本のメモリーチャンネルを通して、DRAM につながっています。なので、右の CPU が左の DRAM をアクセスするのは遅いというような、特徴があります。で、この時に、B に書いてありますような、SOA、ストラクチャーオブアレイの、配列、この3っていうのがストラクチャー長、ストラクチャーの長さなんですが、フォートランの宣言の仕方で、LX、LY、LZ、3という配列だと、メモリーにはこの赤、緑、青の帯で書いてあるように、配列が、置かれます。で、この時にその3っていうのは XYZ なんですが、それぞれがメモリー上で遠くにあるので、アクセスするのが難しいということもあります。で、それを、アレイオブストラクチャー、で、ファーストタッチして、適切なファーストタッチしてやると C のように、XYZ が近くに来るので、アクセスするのが早くなると。同時にアクセスするのが早く、簡単で早くなるという、システムもあります。で、後からご説明しますが、LY のとこに1を足して、パディングということをすると、さらに早くなったりもします。で、ベンチマークの取り方ですが、FELAM には、ベンチマーク用のプログラムが2つ、入っていまして、LX、LY、LZ の、実数複素数の3次元 FFT で、計算量を、5N ログ N÷2 としてギガフロップスを概算する、ベンチマークプログラムが入っていて、SR の4分の1ノード、1チップの場合、下のように、いくつかの環境変数をおまじないとして定義してあって動かすと、ギガフロップス氏が、横に出てきます。で、FELAM、FFTW、SOA というのがストラクチャーオブアレイの、ベンチマークで、次の FELAM、FFTW、WISDOM というのが実際に FELAM で使われているアレイオブストラクチャーの、ベンチマークになっております。で、次にパディングというものについてご説明すると、この実
の配列として 2×LX÷2 プラス 1LYLZ っていう取るよりも、あの LY に1を足しといた方が、この LY が LXLYLZ が2のべき乗の時に、メモリーバンクコンフリクトというものを回避することができて、FFT が非常に早くなるということがあります。もちろん配列サイズやシステムにもよりますが、まず早くしたかったらこれをすることがおすすめです。で、ただしコードが汚くなりますので、プラス1ではなくて、パディングなどの、パディング Y とかなどの変数を用いるのがおすすめです。で、次のページが、パディングなしありの、ベンチマークの比較ですが、128キュービックの FFT でパディングのありなしのギガフロップス値を比較しています。で、上が、SR16000Power7 の、4分の1ノード1チップ8コア SMT オン16スレッドっていう、条件での計算で、下がインテル G4、ちょっと古めの G4 で、6コア2チップハイパースレッディングオフ、12スレッドの、ベンチマーク結果です。で、それぞれ、ストラクチャー帳が、SOA は AOS って書いたのが、先ほど言ったストラクチャーオブアレイ、アレイオブストラクチャーで、1っていうのはどっちでもないやつですね。で、ストラクチャーオブアレイ、アレイオブストラクチャーで、それぞれインプレースとアウトオブプレースで、ストラクチャー帳が1と3636と、これらの、10通りかな ?10 通りのベンチマークが、できるわけですが、すべてにおいて、パディングありの方が速くなっているのが、見て取れると思います。なので、パディングはぜひ入れて、プログラミングをするのが良いかと思います。で、次はちょっと飛ばしますかね。OpenMP っていう、ライブラリ、シェアードライブラリをリンクしましょうっていう、お話ですが、昔はこの、FFTW3 スレッズっていうだけのライブラリしかなかったんですけども、最新のものには OpenMP っていう、OpenMP で使えるような、ライブラリが、シェアードライブラリが、を作ることができますので、それを、使うと、早い計算ができます。で、あとオリジナルの FFTW かインテルマスカーネルライブラリのラッパーを使うかですが、先ほど申しましたように、インテルマスカーネルライブラリには FFTW のラッパーが用意されていて、ほとんどの API がそのまま使えます。ただし Wisdom ファイルの IO とかいくつかの関数は使えないんですけども、代替できる関数 FFTWM alloc とかはあります。で、ただし、SOA AOS での計算が遅いので、計算速度を求めるんだったらオリジナルな FFTW を使うのが良いかと思います。で、下の下がベンチマークで、AOS の場合がちょっとマスカーネルラブラリーは残念な結果になっているのが見て取れると思います。で、次が、沼の1チップと2チップを比較した結果です。両方とも G4 で、古めの G4 と新しめの G4 を比較しています。で、96キュービックが上で、128キュービックが下で、です。で、ここで見て取れるのは、必ずしも1チップと2チップで、2倍になっていないのと、新しめの G4、E5 の V3 っていう G4 だと、かなり、1チップで速い計算ができる、この 135.9 とか、104とか、
SOA とか AOS にしないと早い計算が、できるのが見て取れると思います。あとは、実際ちょっと考えると分かるんですけども、ここも同じ速度で計算、 SOA は、これと同じ速度で計算できるはずなので、将来的にはここも同じような計算速度になるかもしれませんが、ここで言いたいのは、沼で、1チップから2チップにしても必ずしも、倍にならないので、いろんなパラメータを振って計算する場合には、1チップずつに、別々の計算を入れた方が、実行効率的に早く計算ができることもあるということを、言いたいということです。その時にはセットタスクとか沼コントロールという、コマンドを使います。で、サイマルテニアスマルチスレッディングとか、インテルの、言葉で言いますとハイパースレッディングという方法があって、1コアで、複数のスレッドを動かすという、方法がありますが、まあ先ほど申しましたように FFT はほぼ、メモリーバンド幅は立足するので、まあ、これをオンにしてもオフにしても FFT 自体はほとんど変わりません。ただ他のプログラムの他の場所で、大きく違うかもしれないので、これは、まあ、試してみる価値はあるかと思います。で、実際どのぐらい変わるかというのを示したのがこれで、今年ストラクチャーオブアレイからアレイオブストラクチャーに、FLAM はガラッとデータ構造を変えてみました。でなぜかというと FFT 以外のところでなんか SR16000 ですとアレイオブストラクチャーの方が早いところがあるみたいなので、変えたんですが、後から考えるとちょっと SR16000 に最適化しすぎたなと思っています。で、特に新しめのインテルジオンだと速く走るっぽいので、もしかしたら、そのままにしといた方が良かったかなと思っています。あとは、一番下に書いてあるように、GPGPU で、走らせると、これでもアレイオブストラクチャーちょっと遅かったので、まあどんなもんかなとも思ってますが、先ほど、お見せしてたこの図は、B から C に、FLAM の内部のデータ構造を変えましたよっていう図だったわけです。で、同時にパディングとかも導入したので、まあ早くなったことは早くなりました。で、新旧バージョンを比較したのがこれで、まあたくさん、ベンチマークをしてますが、SR16000 と古い G4 1チップ2チップ、新しめの G4 1チップ2チップ。SR の方は1チップと4チップで、比較をしてます。で、面白いのはそこの TDP って書いてある、どのくらい、電気を消費するかですね。ストーブ並みに1ノードが消費するのが SR16000 です。で、その代わり最新版ではかなり早い計算ができてるんじゃないかなと思いますが、新しめのインテルだといまいち、インテルジオンだといまいち速くならなかったかなと。並列化率もあんまり良くないんじゃないかなと思ってます。で、最後に、すいません、 FFTW の Wisdom っていうものがありまして、 Wisdom ファイルを通して FFTW がプランを作るときに行ったベンチマークの結果の書き出しを読み出しができますので、これを FFTW ペイシェントで作っといて、最速の Wisdom をプログラムに読み込ませて使うことで、
高速な計算ができることもありますよということを、ご説明しています。で、MPI は、今回はちょっと飛ばしまして、後半のまとめますと、FFTW についてのライブラリの使用方法をご説明しました。で、いくつかパラメータがあってそれを調節することで高速に計算できます。で、さらに FFTW を使いたいときは、いろんな単語で計算するといろいろネットにドキュメントも転がっています。以上です。